なんか、いいおかずあるかな。間違えた。なんかいい記事があるかな。なんか記事があるぞ。大正電車が広電西広島駅にやってくる。それじゃあ、鉄道旅を始めます。クソ茶番ごめんなさい。携帯電話を投げるって、びっくりしましたよ。そうよね、あはは。それで、生活習慣は変わっていませんか？変わっていません。ダメだこりゃ。そろそろ、乗る電車が入ってきます。3900形っぽいですね。3100型ではなかったのは残念だったけれども。ちょっと待って、レアじゃないか。3900型は、今は更新を行っておりますが、時々3900型未更新車が運用につきます。中野人曰く3902号と3908号はまだ更新されてはいません。今乗った車両ですが、平日朝ラッシュのみ運用される、宮島線広電本社前駅ですが、撮影した日はフラワーフェスティバル中だったそうで、臨時として運行していました。そして、この車両は、宮島線内では1編成しか運用がつかない5000型です。軽症車では、5000型は5006号を除いて全て運用がついていて、5100型は5101号のみ、5200型は5206号と5207号を除いて全て運用がついています。5006号は故障で休車で、5206号は事故による休車、5207号は市内線のみの運用となっています。ちなみに、宮島線は昔、西広島から草津までだったらしく、その後は廿日市まで延伸、最後は宮島口まで延伸となりました。昔は、市内線と直通してなく、今の広電西広島では、市内線は小井電停、宮島線は西広島駅でした。市内線が宮島線と直通し始めた時からは西広島、そして小井と連続して停車していたそうで、昔の車内放送では、西広島を発車すると、続いて小井、と放送されてたそうです。また、神谷町西と神谷町東は、昔は両方とも神谷町で、続いて神谷町と放送されてたそうです。しかし、広電西広島小井と、神谷町西、神谷町東として改名され、続いて丸々と放送されていたのは、もうありませんでした。しかし、小井電停は廃止になったそうです。広電バスの話になるのですが、3号線広島駅行きの旭橋入り口では、観音寄りと広島駅寄りの停留所に停車するので、観音寄りを発車すると続いて旭橋入り口と放送されるそうです。そして、古駅に停車しました。それでは、そろそろ目的地の広電西広島電停に着きます。それでは、定期券の更新をしに行きます。定期券売り場休養日でした。なので、今から7番乗り場に行きます。BGM がうるさい。仲間あれば全てよし。全てよし。ふざけてごめんなさい。もう二度としません。ところで、広電西広島小井電停の構内踏切では、女性の声と踏切警報音が同時に流れます。構内踏切を導入している広島駅電停と広島港電停、広電西広島では、唯一踏切警報音が流れるのは広電西広島電停です。宮島線では、広電宮島口駅を除いて全ての駅に構内踏切を設置してあります。ところで、冒頭の茶番のオチで、このキャラクターが登場してますが、どういうことですか？それで、先ほど乗った電車がそろそろ発車します。それで、広電西広島電停の構内踏切が起動します。
にボイスボックスを導入していて、当チャンネルも導入します。それで、紹介をお願いします。こんにちは、ずんだもんです。ちなみに、竹がでかいので、ボイスのみでの当番です。そういえば、昨年の7月に体調を崩してしまい、生活習慣を改善していた時期があったものの、いつの間にか元の生活習慣になってしまいました。それで、いつ死ぬかはわからないんですよ。ねなぜこのようなことを言ったの？言わないと。次以降出さないよ。ごめんなさい。広電西広島小井電停では、4面6線のホームで、ホームは7つ毎日使用しているホームは6つあり、日本の路面電車の電停の中で一番ホームが多い電停です。また、軌道と鉄道の境界電停です。広電西広島電停は、広島駅電停から広電宮島口駅間の2号線と、広島港宇品電停から広電西広島電停間の3号線が発着します。また、広電宮島口駅から日赤病院前広電本社前電停間の0号線も発着します。昔は3号線は平日朝時間帯のみ運行されていましたが、今は常時運行されています。広電線型では3両連結で運行されていますが、書類上では単車として扱われています。その理由としては、車両の長さが単車と変わりないからです。次に、5線型です。3950型までは日本製でしたが、5線型のみドイツ製です。それで、7番ホームに着きました。それで、今から対象電車が接近します。すみません。プライバシー権保護の観点から、カットしました。消毒しないといけないので、入る部分がありませんでした。すみません。昔はつり革だけでできていたのね。現在は塩化ビニールで作られています。大正時代はまだ、日本では塩化ビニールが普及されていなかったからです。しかも、天井が木でできている。しかも、何か糸が引いているね。それは、乗務員に下車を知らせるのに鐘があるので、それを引いたら、鐘が鳴って、下車を知らせる仕組みです。今というと降車ボタンです。少しそれるのですが、広島県内のバス会社で、運行歴が一番長い会社は何ですか？広島電鉄だと思う。実は京葉バスで、運行を始めてから91年です。それでは、下車します。発車するまで時間があるので、JR 西広島駅の駅舎を解説したいと思います。西広島駅では、昔快速してライナー停車駅でしたが、利用客が少ないからと思います。瀬野駅と同じです。昔快速してライナーが瀬野に停車していたから、西広島駅では、昔橋上駅舎ではありませんでした。しかし、アストラムラインの西広島駅延伸で、再開発の一心で、
橋上駅舎の建設開始、そして、昨年の12月に完成しました。それと同時に広島詳細型放送を導入しました。しかし、西広島駅オリジナルのメロディであり、最上駅みたいなタイプではありません。しかし、このメロディは好みではありません。瀬野駅にも欲しいです。広島地区の在来線で、2年4線の駅は瀬野駅だけです。主要駅は2年4線が多いです。なので、広島支社さん、瀬野駅に詳細型放送を導入してください。もしもの話ですが、瀬野駅に導入したら、収録するんですか？話がそれてしまいました。なんですが、もう言うことがありません。大丈夫。その時点で瀬野にいないから。しかし、働き始めたら瀬野に戻るんですよね？俺だけ戻る。だとしたら、瀬野駅も増えるんじゃね？大丈夫。その時点で、広島駅向かい長駅解体地駅の収録終わっています。頑張っているから、誰か褒めて。頑張って、偉いよ。相変わらずフランは優しいよね。もしかしたら、ウプ主とフラン結婚してそう。なんか幕回しが急に行っているんだけれども。昔は手動で幕を回していました。今は LED 方向幕に変わっているが、自動で幕が回っています。もう帰らないといけないので終わります。それでは、さようなら。